8月の17日から31日まで展示やらせていただきます。空想わさび動物園です。やってんのはフランキッズのヤミーちゃんと特になんでもないバンクノボです。何を話そう。ざーっと見ていくと、ここに愛鳥のグリがいて、からのこんな感じですね。めちゃめちゃにごちゃごちゃした感じで、ごちゃごちゃしてるのとたまに可愛いのが混じってます。可愛い。サイコスリラー。近くで見るととっても綺麗です。とちょっと横見るとなんかすごいドーンとしてて、聞こえてんのかな。あと後ろにもちょっと入ってます。それでトイレに行く前にこんな可愛い人たちと挨拶できます。でざっと見るとこんな感じでめっちゃ入っちゃったすいません。こんな感じで、そうそう、物販もねありますんで、バンクノブはないです。ヤミちゃんの絵本と2人の引っ越しですね。絵本とあとマスキングテープとなんか切ったシールとあと可愛いポストカードが何個か入ってます。なんか近くで見れるなんかばっかりって近くで見れる原画があったりとか、あとこんな陽気になれるのがあって、とっても可愛いモデルさんが今ちょっと海外から来てまして、なんとパリコレにも出たとか出てないとか、そんな提案でいいなってじゃあ来たらこんな感じでかぶってもらっていっぱいこうバシャバシャ撮ってもらえればなって思ってますそんなところですかね。8月の最後までやってるので、涼みにいらしていただければと思います。3分過ぎてる以上です。